言います。冬だったらすぐついた。うん、そうですね。これでつけるのはちょっと色気ないから。相当色気ないね。だいぶ本腰入ってきた感じがするんだけどな。でもほっとくとダメだぞこれ。噛まれた。だろ。でもそれは効果あるな。お、だいぶいい感じじゃないですか。なんか強くなった感じがするよね。火があるとね。ああ、そうですよね。確かにね。さらにいっぱい切ったと思うんだけどね。どこ行っちゃったのかね。隠れちゃった。隠れちゃったのか。玉でびっちょりじゃない。煙も出てほしいんだよな。